What's up, everyone? Welcome and thanks for coming by. My name is Rainy and I'm your host. Hey guys, Rainy 先生です。Rainy 先生の英会話では、留学前に必要な英会話、旅行前に必要な英会話、そして留学中に必要な英会話を Rainy 先生の経験に基づいて皆さんにシェアしている番組です。それでは早速今日も始めていきましょう。Are you guys ready? I'm ready. Let's begin.さあ、昨日のエピソードではレニー先生のお友達のハルミに登場してもらって、そして彼女にインタビューをしてもらったというものだったんですけれども、今日明日は彼女のボーイフレンドに登場してもらって同じように皆さんに質問してもらいたいと思います。なので早速、レニー先生が用意した疑問文を皆さんはリピートし丸覚えしてください。いいですか？分かりきったものはじゃあ飛ばしますけれども、じゃあ復習がてら、あなたの名前のスペルはどうやって書くんですかはどうなるでしょうか。できましたか？答えは How do you spell your name? Okay? 特に外国人は、聞き慣れない名前を持ってたりするので、そういう場合にスペルを知れば理解できますよね。そういった意味でも How do you spell your name? 使えますから覚えてくださいよ。なぜあなたは今日本にいるんですかという質問なんですけれども、 Why are you in Japan now? Repeat. はい。はい、じゃあ次です。ここから皆さん絶対知っていたいフレーズになっていきますが、どのぐらい付き合ってるの？ How long have you been dating? Repeat.はい、いいでしょう。そしてここです。告白するってありますよね。告白するというのは実際なんていうかって皆さん疑問に思う方もいらっしゃると思うんですけれども、ask out というフレーズを使うんです。全然ピンとこないですよね。つまり私は、あなたが告ったの？それとも彼女に告られたの？みたいな感じで聞いてみたんですよ。なのでこれをそっくりそのまま皆さんは今日覚えてしまってください。Did you ask her out or did she ask you out? Repeat. いいでしょう。もうこのフレーズはすごく留学生の皆さんにとっては大切なフレーズだと思うので、今後のエピソードでもどんどん使っていきたいと思います。さあ、そして、これはすごく使えるフレーズですけれども、How do you like Japan? これは日本どう思う？日本の生活どう？こういった感じの意味合いですね。じゃあリピートしてみましょう。How do you like Japan? はい。そして最後に、Did you eat any Japanese food? Repeat.はい、いいでしょう。じゃあこれらを今日は皆さんは何回もリピートして覚えてみてください。とりあえずではありますが、レニー先生にじゃあそれらの質問をぶつけてください。Your turn. Here we go. Hi, my name is Reina. I'm 30 years old. I'm from Tokyo, Japan.I'm on my vacation.Actually, 9 years. Oh, of course, he asked me out. Oh, I love Japan. Mm-hmm. Everything pretty much. Sushi, ramen, everything. Yeah.はい、いかがでしたか？今日はまあちょっとしたランダムにレニー先生も答えてみましたが、これらのことを皆さんは明日、実際にインタビューをしてみましょう。 So that's it for today. Once again, thank you very much for coming by. Thank you very much for watching. My name is Rainy and I will see you tomorrow. And don't forget to subscribe. チャンネル登録お願いします。そして私の SNS、Twitter、Instagram、Facebook、Blog and my own homepage をチェックしてフォローしていただけたら嬉しいです。ということで皆さんまた明日お会いしましょう。バイ。